本はエコバッグの使用をご遠慮いただき、ペットをしない付けの黄色いとこのご利用をお願いいたします。本日はスーパー玉までにご来店お買い上げです。今日はね、ちょっとウーバーイーツ風にね撮ってきたんですけども、この位置じゃないですか。普通目線ってまあこうなんで、こんだけ高さが違うかったら道路しか撮れてなかったりするんですよね。これもね、完全にね固定型じゃないんでね、まあ、ここにスマホを挟んで撮ってたんですけども、ちょっと下すぎますよね。それで、まあ、自転車もこう姿勢が良くなかったらまっすぐ撮れてなかったりねするんですよ。ウーバーの方がよくこんなちっちゃいやつね、ここにつけてますよね。首とかね、 GoPro いうカメラなんですけども、まああれだったらね完全固定型なんでそんなにブレないと思うんですけども、これは Amazon でいくらだったかな、2000円ぐらいで買ったんですかね。でもう一つあるんですよ、ここの肩につける同じような感じのやつ。それだったらちょっとか高さが高くなるんで、今度はまたそれでちょっと動画撮ってみようかなと思います。なんでこれ僕買ったか言うとね、何て言うんですか、自画撮り棒やとこうやってね、なんかいかにも撮ってますいう感じじゃないですか。これだったらなんかまあスマホこうやって置いてても撮ってるかどうか分かんないじゃないですか。なのでね、ちょっとしたなんかスーパーとかね、なんかねサンブラってね撮れるようなとこでね、なんか便利だなぁいう感じで、まあそれでちょっと買ったんですけど、前にいっぺんねこれねつけてね、パチンコ動画撮ろう思ってパチンコ台座ったんですよ。でもパチンコ台って目線のすぐ前が液晶なんですね。ここなんでボタンしか取れなくてね、あやっぱり低いねーなーみたいな感じで、なかなか難しいですよ本当に。これもね結構ね後ろはまあこんな感じになってるんですけども、見えますかね、結構ねゴムがねきついです。まあ、購入した人のAmazon の口コミのコメントにも書いてたんですけど、欧米人だったらちょっと途中で切れたんで撮り直します。Amazon で買った口コミにも書いてたんですけども、欧米人だったらちょっと難しい感じです。まあギューって伸びるんですけども、結構きつめです。でここもねむやみやたらにやるとね、ボキって結構折れたとかいうコメント書いてる人がいてたんで、結構丁寧に扱わないとあれますぐ折れちゃいますね。でこれねつけたまま撮影して歩いたんですよ。結構、手ブレが大きいですね。まあ、安いもんなんで、まあそれはね仕方ないです。まあこれからなんじゃかんじゃ撮れるかなと思うんで、また動画お楽しみに。それでは。